10秒前、9、8、7、6、5秒前、4、3、2、1、頑張ってください。皆さんいってらっしゃい。頑張ってくださいね。はい、頑張って。ちょっと蒸し暑くなってますので、水分補給もしっかりとってください。いってらっしゃい。いってらっしゃい、頑張ってください。お父さん2周目か3周目でありがとう。
かに。もう一周。
交渉させていただきます。第4回岡崎リバーサイドマラソン 3.5 キロラン第1位、近藤咲様記録14分23秒、第4回岡崎リバーサイドマラソンにおいて当初の成績を収められましたので、その栄誉をたたえここに表彰します。2022年9月18日岡崎リバーサイドマラソン実行委員会竹中清おめでとうございます。ゼッケンナンバー1114番チームマクラレン様、ゼッケンナンバー1105番エンジョイランナーズ様。